お客様のお探しの商品をご一緒に見つけ、お見送りするときにやりがいを感じます。ゴンチャは世界に1600店舗あるティーブランドです。その多種多様な素晴らしいお茶の文化を一人でも多くのお客様に届けることが僕のやりがいです。日常的に使っていただくものだからこそ、お客様のお話やお悩みに寄り添える空間をいつも心がけています。お客様がコースを登り切った時の笑顔を見ると僕らもとても嬉しくなります。登り方をお教えしたりして、その笑顔を見るためのお手伝いをできるというところがこの仕事のやりがいだと思います。オーサムストアらしい可愛い商品をお届けすることが私のやりがいです。どんなお客様でも納得していただける帽子を提案できるのが魅力の仕事です。お客様がアウトドアをエンジョイできるようお手伝いさせていただき、楽しい思い出を作っていただくことが私のやりがいです。子どもの笑顔を引き出せたり、子どもたちの成長を見られることが私のやりがいです。お客様に長く楽しく音楽を続けていくために、楽器選びやアフターサポートをし喜んでいただくことが私のやりがいです。私のやりがいは、おすすめしたお洋服でお客様が笑顔になっていただけることです。お客様に笑顔になって帰っていただくことがやりがいです。お客様にいいサービスをして笑顔で利用していただくことがやりがいです。お店に入ってきてくれるだけでワクワクして、可愛い笑顔の子どもたちを見るのが私のやりがいです。お客様からありがとう、また来ますと言っていただけることが僕のやりがいです。スタッフと一緒に作り上げた売り場でお客様がお買い物を楽しんでいる姿を見ることが私のやりがいです。やっぱり一番のやりがいは、お客様や顧客様と会話している時ですかね。あとはやっぱり目標に向かって、全員で取り組んだ時、結果が出た時にみんなで喜ぶ時、これが一番のやりがいですね。私のやりがいは、お世話したワンちゃんや猫ちゃんが飼い主さんと一緒に元気に幸せな姿で生活しているのを見るととても嬉しく感じることです。私がやりがいに感じるときは、担当するお客様から家族や友達をご紹介いただいたときに自分が信頼されているのかなと感じ、やりがいを感じます。生徒様にお料理、パンケーキの手作りの楽しさを感じてもらうことが私のやりがいです。授業を通して楽しかった、勉強になったというお声をいただくことがすごく嬉しいです。